チュールーで簡単クリームうどんを作りました。いただきます。シチュー感もありながら和風だしの効いた飲み干せる一品です。とろみもついているので、これからの寒い時期にとても体が温まります。子供さんに喜ばれるのはもちろんですが、粗挽き黒胡椒を振りかけることで大人の方にも美味しく食べていただけます。入れる具材はお家にあるもので構いません。1人シチュー1かけで簡単にできますので、皆さんぜひお試しください。今回の動画が良かったら高評価、コメント、チャンネル登録をよろしくお願いします。ごちそうさまでした。